一美しい町大人のおもちゃみこし赤いちょうちんまだ火がつかぬ秋の祭りの日暮れ方遊び疲れてお家へ戻りゃお父さんはお客様 お母さんは忙しいふっと寂しい日暮れ方裏の通りを嵐のようにみこしの行くのを聞きました「電報配り赤い自転車行く道は右も左も麦畑赤い自転車乗ってるは電報配りの黒い服」 しずかなむらのどのいえへどんなしらせがゆくのやらむぎのあのいだのかいどうをあかいじてんしゃいそぎますひとみみんなのおめめまほうのつぼよからたちかきねもかいどうもおばしゃもうまもうまかたもそばのはたけもきりのきも 遠い緑のあの山も、まだもお空の雲さえも、小さくなってみんな入る。黒いお目目は魔法の壺よ。花びらの波お家の軒にも花が散る。丘の上でも花が散る。日本中に花が散る。 じゅうにちるはなをあつめてうみへうかべましょそしてしずかなくれがたにあかいおふねでぎいちらこいろとりどりのはなびらのおはなのなみにゆすられてとおいおきまでまいりましょ野やきとわらび お山のお山のわらびの子、とろりとろりと夢見てた。赤い翼の大鳥のお空を駆ける夢見てた。お山のお山のわらびの子、夢からさめて伸びしてた。かわいい拳ちょいと出して、春の明け方伸びしてた。 転校生よそから来た子はかわいいどうすりゃお連れになれよかなお昼休みに見ていたらその子は桜にもたれてたよそから来た子はよそ言葉。どんな言葉で話そそかな帰りの道でふと見たらその子はお連れができていた不思議な港 古い港の大時計、六時を上にかかってた。二つの針は休みなく、なぜか左へ回ってた。朽ちて壊れた桟橋に、真っ赤な花がただ一つ、昼の光に揺らいでた。黒い静かな水の上、お山のようにだあまって、昔の船がかかってた。そんな港のあるとこは、 どこのお国かいつごろか誰に聞いても知りやしないそれは私の夢だもの粉雪こんこんこん粉雪あんまり白いこんこ松にたまって緑に染まれ私のかいこ 小さい箱の家にいるこれは私のカイコです。かわいいけれど人形は物も言わない動かない。カイコはかわいい音立てて青い桑の葉食べてます。やがて七つの眉になり七筋糸が取れたなら小人の姫の着るような虹色おべべも折れましょう。仲良くくワを食べている。 これは私の解雇です。暮れ方。兄さん口笛吹き出した。私はたもとをかんでいた。兄さん口笛すぐやめた。表にこっそり夜が来た。おうちのないお魚。小鳥は枝に巣をかける。 ウサギは山の穴にすむ牛は牛小屋わらのとこででむしゃいつでもしょっているみんなおうちをもつものよよるはおうちでねるものよけれど魚は何がある穴を掘る手も持たないし丈夫な殻も持たないし人もお小屋を建てもせぬおうちをもたぬお魚は 潮の鳴るよも凍るよもよっぴて泳いでいるのだろう。はたり、朝からきっとん旗を織る、山の娘の思うこと、この織る布が知らぬ間に、都の人の着るような、友禅模様に変わらぬか、けれどもきっとん織るたびに、 島の木綿が長くなる箱庭私のこさえた箱庭を誰も見てはくれないのお空は青いに母さんはいつもお店でせわしそう祭りは済んだに母さんはいつまであんなに忙しいセミの鳴く声聞きながら 私はお庭を壊します。浜の石浜辺の石は玉のよう、みんな丸くてすべっこい。浜辺の石は飛び動か、投げればさっと波を切る。浜辺の石は歌うたい、波と一日歌ってる。一つ一つの浜の石 みんかわいい石だけど浜辺の石はえらい石みんなして海をかかえてる日の光お天道とのお使いがそろって空を立ちました道で出会った南風何しにどこへと聞きました ひとりはこたえていいました。このあかるさをちにまくのみんながおしごとできるようひとりはさもさもうれしそうわたしはおはなをさかせるのせかいをたのしくするためにひとりはやさしくおとなしくわたしはきよいたましいののぼるそりばしかけるのよのこったひとりはさみしそう。 私は影を作るためやっぱり一緒に参ります。大人のおもちゃ、大人は大きなくわ持って畑へ土を掘りに行く。大人は大きな船漕いで沖へお魚取りに行く。そうして大人の大将は本当の兵隊持っている。 私の小さな兵隊は物も言わない動かない私のお船はすぐかやる私のシャベルはもう折れた思えば寂しいつまらない大人のおもちゃを持ちたいなセミのおべべ母様、裏の木の陰にセミのおべべがありました セミもあつくてぬいだのよぬいでわすれていったのよばんになったらさむかろにどこへとどけてやりましょか「はなやのじいさんはなやのじいさんはなうりにお花はなはまちでみなうれた」「はなやのじいさんさびしいなそだてたおはながみなうれた」 花屋のじいさん日が暮れりゃぽっつり一人で小屋の中花屋のじいさん夢に見る売ったお花の幸せを「の歌泣き泣き逃げた弱虫け虫」「おいらしいらない言いっつけろようちで」 あの子かあさんかわりにおこるおいらかかさんママかかさんくさやまくさやまのくさのなかからきいてるといろんなたのしいこえがするきょうでなのかもあめふらぬのどがかわいたみずほしいそれはおやまのくろいつちそらにきれいなくもがある。 おててひろげてげかもうか「それは小さなわらびの子」「おひさんよぶからのぞこうかわたしもわたしもついてゆく」「グミのめしばのめちがやのはいろんなはしゃいだこえがする」「はるのくさやまにぎやかだ」お魚の春「おさかなのはるわかいもずくのめがもえてみずもみどりになってきた」 空の奥にも春だろうな。ぞきにいったらまぶしいよとびうおおじさんそのそらをきらっとひかってとんでたよわかいめが出た物陰でたものかげでぼくらもおにごとはじめようよながいゆめきょうもきのうもみんなゆめきょねんおととしみんなゆめ ひょいとおめめがさめたならかわいいふたつのあかちゃんでおっかちゃんのお乳をさがしてるもしもそうならそうしたらそれこそどんなにうれしかろながいこのゆめおぼえててこんどこそいいこになりたいな手じなしのて 桃から生まれる桃太郎さん、ウリから生まれるウリ姫さん、卵から生まれるニワトリさん、種から生まれる木の子供山から生まれるおひいさま、海から生まれる雲の峰。白いお鳩は手品師のおてての中から生まれてた。私もどこぞの手品師のおてての中から生まれたか。 祭りの太鼓青葉に若葉、若葉の影を赤いカッコ入ってカッコカッコカッコよ。アサのお空、お空の中でほら鳴る太鼓、トロンコトロンコトロンコよ。白い街道競馬の馬はよそ行きおべべでカッポカッポカッポよ。祭りのあくる日 みこしのにぎわいについうかされてのこったがゆうべはとおいおはやしにしばいのゆめをみていたがさめてかあさんよんだときみんなにみんなでわらわれてそっとでてみたうらやまのおいてけぼりのおつきさまとなりむらのまつり 柿の中から見ているといろんな色が過ぎてゆくみんな東をさしてゆく影もぞろぞろついてゆく白いほこりも舞ってゆく西へ行ったは空っぽの古い荷馬車がひとつきりじっとしてるは生垣の白いむくげと渡しきりお祭りなんかつまらない私は行きたかないけれど 今日はあんまり良い日より」「お目目つぶれば足音がみんな東へ過ぎてゆく」「春の朝さ」「が鳴くな」「いい日よりだな」「うっとりうっとり眠いな」「上のまぶたはあこうか」 したのまぶたはまだようっとりうっとりねむいなあめあがりいちばんさきにみつけたはちいさなはこべのはなでしたあれあれあそこにおひいさまくものかげからおひいさまちょいとめばかりだしてますどのきもどのきもえだならし どの葉もどの葉もうれしげに「おおお日さまお久しゅうずいぶんみんなは待ちました」「雲のかげからおひいさまいたずらそうに笑ってる」「雲の色夕焼け消えた雲の色けんかしてきてひとりいて」 「みていりゃつっとなけてくる」「おねんねおふね」「しまからきたふねおつかれか」「いりえのなみはやさしいに」「ゆったりゆったりおねんねよ」「おさかなつんではるばるとひろいあらなみこえてきた」 小さいふねよおねんねよしまのひとたちもどるときゃおもいおこめをかってくるあおいなっぱをかってくるしまからきたふねそれまではやさしいなみにゆすられてゆったりゆったりおねんねよとなりのこども そらまめむきむききいていりゃとなりのこどもがしかられるのぞいてみようかわるかろうかそらまめにぎってでてみたがそらまめにぎってまたもどるどんなおいたをしたんだろうとなりのこどもはしかられるりいしやにきられたきりいしはとんでかいどのみずたまり 学校戻りの左側裸足の子供よ気をつけな霧車切られて怒ってる魚の嫁入り魚の姫様お嫁入り向こうの島までお嫁入り島まで続いたお行列銀ギ,ギラ銀ギ,ギラ銀飾り島の上にはお月様 ちょうちんともしておむかえよさてもみごとなお行列海のおもてをねってゆくばあやのおはなしばあやはあれきりはなさないあのお話はなしはすきだのにもうきいたよといったときずいぶんさびしいかおしてたばあやのめにはくさやまの野のいばらのはながうつってた あのお話が懐かしい。「もしも話してくれるなら五度も十度もおとなしく黙って聞いていようもの」「蛍の頃蛍の頃になりました新しい麦わらで小さな蛍かご編みましょうか編み編み小道を行きましょうか」 つゆくさつゆの道裸はだしでふみふみ行きましょか口まね父さんのない子の歌お父ちゃん教えてよ」あの子は甘えて言っていた別れて戻る裏道で「お父ちゃんそっと口まねしてみたら なんだか誰かに恥ずかしい。生垣の白いむくげが笑うよう。花の名前。ご本の中にはたくさんの花の名前があるけれど私はその花知らないの。町で見るのはひと海には船と波ばかり。 いいつも港は寂しいの。花屋の籠におりおりはきれいな花を見るけれど私はその名を知らないの。母さんに聞いても母さんも町にいるから知らないのいつも私は寂しいの。寝かせば眠る人形もご本もまりもみな捨てて今今私は行きたいの。 広い田舎の野をかけていろんな花の名を知ってみんなお友達になれるなら田舎の絵私は田舎の絵を見ます寂しい時は絵の中の白い小道をまります向こうに見えるは水車小屋見えないけれどあの中にゃ 優しい万人のおじいさん、小屋の木陰にゃグミの木に赤いグミの実売れてましょう。こっちに見える山陰にゃ小さな村があるのです。田舎の絵にある小道には、誰もいません静かです。表にゃせわしい人、車、それでも絵の中静かです。いつでも静かな日よりです。